続きまして先ほど葛西さんからもお話がありました沖縄の女性殺害事件から参議院議員の糸数恵子さんがいらっしゃっています。報告をお願いします。皆さんこんばんは。ご紹介いただきました参議院の糸数恵子です。今報告がありましたが、一体いつまで沖縄の私たちはこのように人権を脅かされて普通の生活すら認められないという、許されないというこの状況、今怒りと悲しみでいっぱいです。米兵に殺害された島袋さんはわずか20歳という本当に短い人生を、これからの希望に満ちた人生を歩むこともなく、元海兵隊の30歳の米兵によって残念ながら殺害され、今日遺体となって沖縄の県庁で遺体が発見されたというこの現実に直面して、私は言葉がありません。1955年由美子ちゃん事件という6つになる女の子が当時の石川市で米軍によって米兵によって殺害されて、嘉手納に遺体を遺棄された。95年のあの少女の暴行事件、そして数限りなく続く米軍の基地があるゆえに発生するこのような事件、一体どれだけの命が奪われて、どれだけの悲しみが沖縄の人たちをこれから先も苦しめるのか、とんでもないと思っています。あの辺野古に新しい基地を作ることに、なぜ80歳90歳の沖縄のおじいやおばあが座り込んで反対をするのか、生きているこの命をかけてでも新基地建設を阻止したいのか、戦争中の事件や事故もあの悲しみもさることながら、今平時です、戦争じゃありません。日本はでも戦争と同じようなことが米軍によって引き起こされる。私たちは何度も抗議行動をしました。何度も日米両政府に訴えました。でもこのような被害が今20歳の女性の命を奪ったこの現実に直面して、悲しみも怒りもありますが、遺族の方のやりきれない怒りを悲しみを考えると、私たちは沈黙した方がいいのかどうなのかと、今沖縄の地元で多くの女性たちがこのことに関して話し合っています。私も子供がいます。起こったこの場所は普通の私たち沖縄の県民が住んでるところです。誰でもこのような事件に遭う、そのような危険の中で生活をしています。皆さんと一緒に戦争法をもちろん廃案に追い込んで、今のこの安倍政権、本当にサミットにオバマさんは来て何を語るんでしょうか。広島に行って何を語るんですか。許せません。私たちはたった140万の沖縄の県民かもしれませんけれども、米軍の基地の74% 押し付けられているこの状態の中で、日本の国が本当に民主主義国家であるならば、なぜアメリカに対してこの沖縄の県民の思いを誰も訴えてくれないんですか。県民が訴えて、知事が訴えて、私たちが何度も抗議行動をしても一顧だにされない、地位協定の改定すらされない、このような状況を変えていきたい、その思いで本当に私も今辛いですけれども、皆さんと一緒にこの場所から戦争につながる全てのものに反対をし、とりわけ安倍政権打倒のために頑張っていきたい、そのように決意をしたいと思います。本当に皆さん
寒い中ではありますが、沖縄の女性たちももちろん男性たちも多くの県民が今怒りでいっぱいだということをお伝えし、その怒りを皆さんと共有し、解決のために何ができるか考えて行動に移していきたいと思います。ありがとうございました。糸数さん、ありがとうございました。今回の事件、本当に許すことができません。沖縄の基地直ちに撤去、そして安倍政権の退陣、戦争法の廃止、沖縄の怒りとともに固く固く連帯して私たちも戦いましょう。